ホットモットのカツ丼はね、冷えても美味しいからね、冷えても。いただきます、うん、やっぱり冷えても美味しい。うちの近くにさ、ほとんどないから、どうしても我慢できないなと思って、前の日に買っといたのさ。毎日だね、すげえやな、これな。だって冷えたらさ、あんま美味しくないでしょ。うん、このホットホットのカツ丼だけは違うもんね。久々、うん、うん、料理になってんだろうな。お米とかも特別な契約農家とか、そういうお米なのかな、うん、本当うまいな。本当に店員さんも教育がいいからな。どこのホットモットにどうやちゃんとしてもなんかこれなんだよな。ごちそうさまでした。